2023年7月29日、FF14 のファンイベントにおける基調講演で、なんと FF14 の Xbox 版のリリースが発表されました。FF14 の Xbox 版は2024年春にリリースされる予定だとのことです。スクウェア・エニックスの CEO が話していた内容から、これから Xbox ではさらに多くのスクウェア・エニックス作品が発売されることが確実となりました。さて、これによってドラクエ10が Xbox にも登場する可能性が十分に考えられますね。それでは、ドラクエ10が Xbox に出た場合の利点について考えてみましょう。まず一つ目は、ゲームパスに追加される可能性が高いことです。ゲームパスは月額1200円程度で利用できる Xbox のサブスクリプションサービスで、対応ゲームが遊び放題になります。ドラクエシリーズではドラクエ11やビルダーズ2もゲームパスに追加されたことがあります。これによってソフト代を気にせずに手軽にドラクエ10をプレイすることができるようになるでしょう。二つ目は最高画質でのプレイが可能になる点です。Xbox シリーズ S はミドルクラスのゲーミング PC と同程度の性能を持っているため、パソコン版の最高画質を家庭用の Xbox で余裕に実現することができるのです。三つ目は、料金体制が PC 版と共通になる可能性が高いことです。なぜなら、マイクロソフト社が Windows のメーカーであるため、ドラクエ10の月額利用料が Xbox 版と PC 版で共通になる可能性があります。PC 版と共通であれば、それは同時に Nintendo Switch 版の利用料金が共通となることと同じです。PS4 版は多機種と別料金なので、家庭用コンソールでは Xbox 版が PS4 版の完全上位になります。そして4つ目は、Xbox シリーズは高い互換性を持っていることです。Xbox 版ドラクエ10をプレイするユーザーはハード会社のサポート終了やオンラインサービス終了のために、ハードを買い替える必要性は今後一切なくなるでしょう。PS4 のドラクエ10は PS5 に互換してますが、次の PS6 に対応するかは未知数です。Nintendo Switch は次のスイッチ2では互換性があるとは思いますが、その次のハードスイッチ3までは互換性はないでしょうからね。結論として、ドラゴンクエスト10が Xbox に登場することにより、ゲームパスの恩恵を受けられることや、最高画質で楽しめる点、そして料金体制や互換性においても魅力的な選択肢となることが期待できます。当チャンネルでは先行して発売される FF14 の供給体制を注視し、今後もドラゴンクエスト10の Xbox 版の予想をしていきたいと思います。皆さんはどう思われますか？コメント欄で意見をお待ちしています。